暑いな。木をね拾ってきたんですけど、今日ね、たまたま来る途中で、これ見つけちゃってですね、買ってきたんですけど、今まではねこいつですね、ちっちゃくていいなと思ってこれ使ってたんですけど、どうしてもこれすごいいいっていう噂でね使ってみたいと思います。やっぱ楽だ。これはこれでいいんですけど、力がね半分ぐらいで切れる。刃の長さもあるんだろうけど、いいですね。